回真顔でくしゃみ選手権。どういう意味ですか大樹さん。うちのね、はい店長元ホストで元ナンバーワンなんですよ。はいはいはいホストはね、はいくしゃみする時でさえ簡単。やっぱりはい決め顔なんですよ。よいしょ。真顔でくしゃみするんですか。はい、真顔でもう常にイケメンでいないといけないんで、不細工な顔なんて一切しません。はい、やってみましょそうれでは行きましょう。くしゃみ出るんですかこれで。出ます。まずくしゃみ自体出るんだ。おお。出ないですね。スタート。全然出ない。もう一回もう一回もう一回。くしゃみにはい、いたします。手前手前。涙出てますね。全然。ちょっと。はい、次行こう。真顔でくしゃみができないってお茶もう飽きました。いや、俺もうマジ本当飽きにできないました。いや、マジできないです。大樹さん絶対無理です。構え。入れすぎっす。構え。構え。来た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 。来てます来てます。来た。来るのか。手を挙げました。はい。真顔で真顔で真顔で。はい、それでは真顔で3人目ね。3人目。そうでしょ、お前の。はい。しょうもない。あ、すいません。くしゃみ出すのも遅い。こんなんとかいらん。もう手挙げたらすぐ話してる。 3人目です。このまま。構え。くしゃみ出してそうでしょ、お前の。はい。しょうもない。しょうもない。くしゃみ出すのも遅い。こんなんといらん。まあ余裕やったね。続きまして、こちらみんな大好きとわくん、本気出していこうかなと思います。こっちの原因があるんですよね。大樹さん、どう思います？いや、もうやり方っすね。一応僕考えたんですけど、こちら次こそ真顔でくしゃみをやっていこうかなと。行きましょう。じゃあ構え。どうぞ。来そう。そうそう。真顔。こっち行きましょうか。入ってないです。入ってないです。来た。うわ。いえ。お前演技でくしゃみするのどうなんだよ。そうですか。